皆さんこんにちは。東京の知的障害者支援会から参りました。後半に私、ボランティア担当の松本です。内藤です。今日はですね、レインボーハウス明石の施設の紹介をさせていただきたいと思います。ちなみに自分は、勤続年数2年目、こちらの内藤職員は1年目ということで、フレッシュなちょっと2人で参りました。こういった会にちょっと参加していただくのはちょっと初めてなんで、ちょっと緊張してつかない面もあると思いますが、よろしくお願いいたします。レインボーハウス明石は18歳以上の知的障害者の方を対象に、地域の中で生活ができるように居住の場を提供するとともに、日常生活における活動を行うことによって、ご本人の自立や促進を促す施設になっております。また観光も、そうですね、一方のちょっとアピールする観光法があります。観光法のマスクランプでは毎日食パンやフランスパン、あとロールパンを焼き上げており、ピッツァアラジン、ピザアラジンが日本語にあるんですけれども、そちらのパンを食べていただくことができます。こちらはですね、障害者と働く障害者の方と、地域の方が、それに投与できる場として、出会う場となっております。また、ピザアラジンには人形町店もあります。皆さん、ぜひ、都営地下鉄人形町駅に行ったときは、駅の構内に、ピザアラジン人形町店がありますので、ぜひ、パンや焼き菓子などを販売しておりますので、ぜひご活用ください。はいはい。そして一方では、また1年を通していろいろな行事などを行われているんですけれども、10月に年に一度のお祭りである七色祭があります。こちらは入居者の方々が達成した設置の販売やお祭りを行うように1年かけて手作業で達成した旗織物や、あとは、ビーチ工芸など、あとは竹粉とかもちょっと撮影して販売しております。また、こちらの話させていただいた、パンの販売、また焼きそば、バター麺、あとは海鮮焼きなど、とっても様々がありますので、ボランティアの方々の力が必要となりますので、ぜひともよろしくお願いします。アラジンの方では、焼き菓子やケーキなども販売しておりますので、もしちょっと数の2回かという方いらっしゃいましたら、お電話一本いただければ、要相談でお作りさせていただきますので、よろしければこちらの方もよろしくお願いいたします。最後になりますが、ご覧になりたいですね、自動化学校にしても行っておりますので、ぜひお電話でご連絡くださいようお願いいたします。では、説明となりましたら、これでインフォーハウス博士の説明を終わらせていただきます。ありがとうございます。